名古屋に来ておりますが、熊本ラーメン食べに来ております。女子大工事と言われている一角なんですが、外人がすごく多くてですね、昔中京、女子短期大学があったのでそう呼ばれているそうなんですが、外国人が結構いてですね、治安があまりよろしくないと言われているのですが、味のある一軒見つけました。カウンターだけなんですけども、ここだけかと思いきや右を向くと、下にもあるんですね、カウンターが。だから階段がこう降りていって下にもあるっていう、変わったところでございます。生卵入りを言いましたが、チャーシュートロトロで美味しかったです。生卵は現地の人言わないんでしょうね。長浜ラーメンよりも、麺はちょっと太めなんだそうです。でマー油って言って、あのニンニクの揚げたやつの、黒い油とかが、油とかが入っているそうなんですが、これはもう溶けているのか何か、黒いのは見当たりませんでしたが、生卵と絡めて食べてますが、多分現地の人こんなことしないでしょうね。卵好きなんで、美味しかったですね。で胡椒をかけて、おろしニンニクいって、でこれぞ熊本ラーメンという揚げニンニク、もっとかけたらよかったんですけどね、かけて、これで食べるとめっちゃうまい。これもね、あの台湾ラーメンとか、まあね、まあカレーうどん、若しゃっちやったっけとか、まあいろいろあるんですけど、これ美味しいっすよ、普通に。あの熊本ラーメン、まあ、このあの公園のちょっと北側なんですけど、この一帯がちょっとですね、まあまあ、外国人がいっぱいおられまして、僕もなんか、ちょっとビビりながら歩いてたんですけれども、そんな名古屋でございます。まあ本当にいろいろ台湾ラーメンとか本当にいろいろあると思うんですけど、あの基本的な豚骨ラーメンとか醤油ラーメンとか、こういうの食べると美味しいっすね。まあなんか、まあ京都で東京ラーメン食べてもいいやんみたいなノリで、名古屋でもありなんじゃないかなと思いつつ、ホテルに帰ってまいりました。それではまた明日です。ありがとうございます。